僕は広大な土地を活用して地域を盛り上げるど素人少年。夏が来ようとしている今日この頃、いかがお過ごしですか？つなぐキャンプ場は小樽が歓迎してくれたり、満天の星空と最高のシチュエーションで焚き火会をしたり、絵画のプレゼントもいただき、イベントの打ち合わせをしたり、たくさんのご協力ご協賛ご声援をいただき前進してます。そして2023年7月イベント開催が決定。毎週土曜の夜焚き火会と4月28日金曜日おいでん新しい冒険。詳細は今後の投稿インスタグラムキャンプつなぐを要チェック。いいね、コメント、フォローをよろしくお願いします。